うさていアニメ。暇だな。おにぎりでも育てよう。ゴソゴソ。いってるー。ナイスキャッうわー、大きくなった。あ、おいしそう。うしゃー、うしゃー。わー、すごいね。どうしたの？あ、味が薄い。あらー、質量は変わらないのね。